この動画を見ている皆さんの中にも猫が好きな人はたくさんいると思います。僕も犬より猫の方が好きです。皆さんも僕と同じように猫を見るとベロベロに舐め回したくなりますよね。ただ、過去には2つの顔を持つとても神秘的な猫ちゃんが誕生しているんです。今回は1匹なのに2匹でもある、そんな不思議な猫、フランクとルイをご紹介していきます。ワニ、レックスのレックスを言います。ジマ、ウイはパーク立ち入り禁止しようぜ。そうがいいな。毒物の見解としてどういうことだ。そうです。何の時間だよ。奇妙な入り口への扉はすぐそこにあるのかもしれません。どうも、ゴグルダナイトコウスケです。こいちです。今回はですね、2つの顔を持つ猫、フランクとルイをご紹介します。よっ。猫版のケルベロスみたいなもんですかね。そういうことですね。まあでも極太としても、ね、こういう動物のレア枠と言っていいんでしょうか。なんかわからないですけど、ね、不思議な動物、あの鶏のあれもやってます。やりましたね。まあヒューマンジーとかもやってるんで。やりました、やりました。では早速どうぞ。1999年9月、アメリカ合衆国のとあるブリーダーのもとに顔が2つある猫が生まれました。こういった個体は二眼体とかローマ神話に出てくる2つの顔を持つ出口と入り口の神ヤヌスにあやかってヤヌス猫と呼ばれています。そして彼らはフランクとルイというふうに名付けられました。品種はラグドールという種類でした。ただフランクとルイが生まれた時、ブリーダーはすぐにタフツ大学の獣医学部に彼らを持ち込みました。ブリーダーが大学の獣医学部に猫を持ち込んだ理由は研究のためとかではなかったんです。その衝撃の理由はなんと安楽死させるためでした。まあ、これちょっと難しい話ではあるんですけど、こういった一匹の個体なのに二つの顔を持つ二眼体の動物は通常数日以内に死んでしまいます。だからブリーダーもフランクとルイはすぐに死んでしまうと思って安楽死させようとしたんです。ただこの時動物看護師のマーサ・マーティ・スティーブンスは猫を家に連れて帰りました。そしてできる限り手を尽くして世話をして3ヶ月間チューブを使って栄養を与えていました。すると少しずつフランクとルイは成長していって自力で物を食べることができるようになったんです。この2つの顔を持つフランクとルイは脳が1つ、顔と口と鼻が2つ、そして青い目を3つ持っていました。ただ口は1つしか機能していなくて、もう1つの口には下の顎の骨がなかったので食べることができませんでした。鼻は2つとも正常だったそうです。それから真ん中の目は機能していなくて瞬きすることもできませんでした。だからこの猫は常に真ん中の目が開いていたので、寝ている時もじっとこちらを見つめているように見えていたそうです。通常であれば数日以内に死んでしまうこういったヤヌス猫ですが、フランクとルイは思っていたよりも長生きしました。ただそんな彼らにも平等に死は訪れます。フランクとルイが亡くなった衝撃の理由はなんとガンでした。通常こういった二眼体の動物はお互いがお互いを食べ合ってしまったりとか、餌を食べる時にどちらかの顔が邪魔をして満足に食べることができなかったりとか、まあ、とにかくほとんどの場合すぐに死んでしまうんです。でもフランクとルイはなんと15年も生きました。猫の寿命を Google で調べてみたところ、2年から16年って書いてあったので、15年も生きていれば普通に寿命を全うできたのかなと思います。そして2012年、フランクとルイは世界最高齢のヤヌス猫としてギネス世界記録に記録されました。あの時動物看護師のスティーブンスがフランクとルイを引き取ってくれたおかげで彼らは長生きすることができたと思います。それにしても顔が2つあるってことは2倍可愛いので2倍舐め回したいですね。ってことで以上、ヤヌス猫フランクとルイでした。まあ今までたくさんの生命が誕生してきてるわけで、はいはい、こういったね少し奇妙な形をした生き物がいても不思議ではないかなという感じですね。まあ個性と言いますかね、はい、ちょっとここで一つね暴露と言いますか、ちょっと皆さんにずっと騙してたってわけじゃないんですけど、隠してたっていうのが正解ですね。情報を一つ公表したいと思います。私ですね、コウスケ、僕の、実はいまして、チンチンが2個入ってて、僕のは、フランクとフルトなんですけど、存在してますね。ああ、そうですか。フランクとフルトで。フランクとフルト。フルト。なんか違いはあるんですか？フルトの方は、黄色いのが出て、白と黄色の使い分けて、何の話かはね、皆さんのご想像にお任せします。皆さん、個性っていうのは、尊重すべきだと思います。僕のフランクとフルトを愛してください。以上、極太ダイナマイトでした。そうですね。これは極太の見解というか、まあ、僕含めた視聴者の総意だと思うんですけど、死んでください。生きろ。